ということで、個人的山口さんのニュースランキングを紹介していくということです。山口さん的個人ニュースランキング、こちら。一気に見ちゃうんですね。一気に見ちゃうらしいです。うん、立ち方が面白いですね。これこのこのインスタライブしたんですか。インスタライブ、インスタライブありましたよ。いつやったんですか。ハロウィン。ハロウィンですか。しかもこれ江川さんのやつに巻き込まれてましたよね。れた、これですか。です、です。あ、かわいい。あら、いいじゃないですか。朝から朝から朝からして、これだから10月の30日ハロウィンの前の日とかに何か被り物とかやった記憶があるんですけど、これ当日なんですよ。で当日何にも用意されてなかったんで、あ、今年はこれで昨日ので終わりだというふうに安心してたらですね、これ確かモーニングかなんかの番組終わりに江川さんがこうガッと掴まれて、はい、呼び出されて、ちょっと連れ出されて、はい、あ、これがビースタかっていう噂のビースタかっていうのを、はい、思いながら、プレゼントが、そうなんです、プレゼントされてますもんね。はい、いただきまして、あら、まあ、中身がね、なかなか衝撃的で、何でしたか。黄色い、あ、刺しました。もうサーヤン個人的にこう準備してくれたんですかね。そうなんです、優しいですね。ぜひで買っていただいて、優しいのか山口さんにとっては恐ろしいものなのか。確かにどうなんだろう、どっちなんだろう。絵だと優しいってなるんですけどね。そうですよね。これね、尻尾から始まり、かわいい。これどこで買ったんでしょうね。何売ってるんだろう、ね、どこに売ってんですかこれ。あ、かわいいですね。かわいい、うん、トラじゃないかなってなってますけれども。そうです、トラ手袋、はい、あと耳までつけさせていただきまして、ね、まさかのあれでもね、耳と、うん、尻尾はね、もう今部屋でこの袋の中に入ってちょっと、まあ、置かれてるんですけど、じゃあ来年の10月も、いや無理っす。もしくはカレンダーなんてどうですか。無理っす。カレンダーもね、今年デビューされたじゃないですか。あ、はい、あ、耳つ50の、私来月50歳なんですけど、50のおっさんが耳つけて、トラ尻尾つけて。いやいやいや、でもね、カメラ回ってないところでの山口さんの発言がすごい気になるのが、だんだん麻痺してきてるって話をされてましたよね。してきてる。だんだんそんなになんか抵抗が前ほどなくなってきたみたいな。被、まあね、はい、り物とかだいぶ平気になってきました、ね。あ、本当ですか。うん、ぜひカレンダーも ね、 ね、デビューされたということで、はい、ね、ちょっと山口さんもいらっしゃるんですよね。なんか、なんかいましたね。はい、なんかいましたねって。川端さんや木田さん、あ、本田さんもね、出ていらっしゃって、こちら。うん、あ、このポージングだったんですね。このポージングですね、はい、なかなかしないポージングですもんね。一生やらないです、うん、絶対やらない。ね、ぜひ先ほどのスキップとのギャップも楽しんでいただきたいですし、年越しの準備まだだよといった方はぜひ来年のカレンダーも候補に入れていただければと思います。ゲットしてください、はい、皆さんのページを見せられた方が。いやいや、山口さんファン多いですから。いや、もうレア度で言ったらやっぱりそうですよ。バーンって出てますからね、 からね、この予報センターの方は、はい、ね、はい、ということで番外編は山口さんの個人的ニュースでした。ではこの後はバイキンプレゼンツご覧ください。